はい、OK です。すいません。じゃあ敗者復活戦第1試合天の、ケットシーバー VS岩の類。さあこれ組み合わせ的には面白いよね。そしてこれもう勝ち上がったのがいつものメンバーでな、これ俺に任せてけって。さあこれルイが効果力を寝殺すか、ケットがバルーンを寝殺すかっていう。最近ねこのセン君の方もバルーンループの精度がめっちゃ高いんで、まあ、このユアのルイも立ち回りがめちゃくちゃ上手いんでね。オーバーヘイでゲージを試しつつ EX タックルであれなんか意味あったのかな。さあ立ち上からちょっと俺とオービットで突然もダブルカウンター、なんか今日この多いな。さあオーバーヘッド、さあなんだ交流のガードですが、さあこれはあーっとゲージを剥がない、まあまあゲットゲージない、おっと駒投げ、まあさすがにあの状態だとはどうしようもない。でオービット A でまず1本は岩。さあ第2ラウンド、さあやばいよこれ、これケット君ほとんどのところから特殊できちゃうね。これケットはまだちょっとゲージが欲しいところですね。さあお互い距離を離しつつ、あーとシータンの足が当たるも、オーバーヘッドは通らず、さあさあケットもゲージ2本半通れば十分ワンチャンある。さあなんかバルーンが漏れた、バルーンのせいで何もできない。さあ相変わらずケットが厳しい状態。さあユアはとりあえず事故らないように、おっとちょっと噛み合わなかった。さあ F スピードからこれは終わったね、さすがに。さあバージからロッチオービットから、ああ残る、ああそこで敵だったらダメだわ。で勝ったのは岩田ですね。2回戦、これトッちゃんと、桜庭さん勝ったの。岩田くんウィナー、桜庭さんサーバス飛ばそうか。じゃあ峰さんと赤目さん、桜庭さん試合やから適当に終わらせておいてな。はい、峰さんと赤目さん、あれ峰くんどこ行った、峰くん、あ、いたいたいた。じゃあじゃんけんして、ね、えさて赤目さんは久しぶりの出場ですね。カオスコードをカード初期僕はあのセリアでぶち寄られた気するんですけど、ね、これ無理。さてスキルは三宝と、さあどうする、小籠包、まあ、ただ小籠包なんですけどね、新バージョンになってから、規定ダメージ補正みたいなのがついたんであまり減らなくなったんですよね。 60% ぐらいついてます。あーカウンター確認きっちり、コンボ決めて
いやそれでもコックさんの体力はあまり減らない。ブレード。ゲームで逃げるか逃げれない。セリアが邪魔をする。体力リードはセリア。しかしブラボーのゲージがそろそろマックス。エキシードでひっくり返る体力。さあ散乱して。もちろん消えますよね。しかし体力リードはセリアだが、タクティカル子供が邪魔。お互い投げ合ったが失敗して垂直ジャンプしてる方が有利やった一本差しはミネセリア。開幕ソーセージ、これ中野やったら俺のソーセージみたいなコメントが流れてますね。ダメですよ。いや僕よく生放送見てるんですけどね、そういうコメントが流れます。あんこんぼんブラボーがそろそろ切れ…カウンター。美味しいよ。あーこれフィオリが邪魔をするんですが、もうでフィオルでもう一回やられて死んじゃう。勝ったのはミネセリア。やったねセリア、ありがとう。まだやってない。じゃあ PTC さんとエルモア、まあ負けた方もね、この後紅白戦やろうと思うんで、よろしければ残ってください。まあでも無理強いはしないんで、遊んで帰りたい方だけ残っていただけると。特に遠征勢のアイムさんにはちょっといろいろと遊んでいて帰ってほしいんで。あーカオスコードもう一台欲しいな。まず開幕は静かな立ち上がりだったが全然こすてた。三段武田が2連覇で回避。 A あー当たらない。あれよく当たる条件分かんない。バックジャンプで逃げる。立ち回り距離を置いてズザザがヒット。ここは通常のコンボを選択。補正切りはしない。さあ PTC が攻める。スラッシュビート。サメのゲージがそろそろ危ない状況。この状況お互いほぼ五分。硬直に突っ張ってもちろんレインボー決めに行く。一本選手はルイ。まあ、このゲームね、ゲージ吐いてもできれば殺しといた方がいいですよね。特に大会ではキャラにもよるんですが、1本目選手してもし2本目負けても3本目にはもう3ゲージ溜まってることが多いんでだいぶ有利になります。ジャンプしてから3段全然拒否る。イージー間に合わない。ちょっと遅かった。まあ、サベはねガーフしようと思うと3ゲージいるんで。ここは読み合いだったが出さなかった。しかしまだ死なない。まだワンチャンスある。安く済んでまだわからない状況。強気にビーストライスを攻める。ここでアロー今度は間に合う。どうする。もちろんガフ逃げれない。きっちりフルコン叩き込んでこれは死んでしまうでしょう。あーうめえやりやったやりやった。さあゲージ状況もそんなに悪くない。開幕ジャンプでもう一回強気に行く。小型が乗り移る。
裏から5番状況一変。さあダッシュで空中ぐらいで回避。折れません。残りますね。そしてサベルゲージもマックスならない。ちょっと残る。投げが出て回避。投げない。さあまだ上がらない、まだ上がらない。昇竜暴れる。どうする。エクシードゲージ吐いて回復。あーイージーが出ない。しかし体力を2割ほど回復してと思ったら残り取った。コマ暴れ。最後は空中攻撃。やってないのに強かったな。勝ったな PTC。 いやいやいや、いいと思う。はい、続きましてフェイトさんとそば君。フェイトさんとそば君、錦同士の潰し合い。ああ貴重な貴重なカイちゃんが潰し合い。リブロス的には結構セリア界も珍しいキャラなんですよね。あまりいないです。強キャラだけ軒並みいる感じですね。さあ立ち回り、まず有利に進めてるのはそば界。そば界ってなんかあれみたいな食い物界。さあそば君は結構捕まらない立ち回りがうまいんで、なかなか骨が折れると思います。ワンコンボ表から5番出ない。メガビーム追い返した。もちろんクイガフの。開幕ビッグトマホーク、あれだけで気絶一生で溜まりました。まあ錦立ち回りと技は強いんですが、コンボ面とかその連携面は伸びてるわけではないんですよね。言うほど。お投げ、ここでワンコンボ決めて約これ 0.5 ほど回避しますね。逆に錦に高火力のエキシードコンボや会議不能のガーフ連携が出てくると、ちょっとレベル3絡みですかね。会議不能などはおっぱいミサイル、手が出ない。今度はリードしてるのはフェイト錦。空対空からきっちり決めて、これで1-1。ゲージもほぼ5分。ファイナルトリスパーク強気にいく。固めて、しかしロケが出ない。おっぱいミサイル届きます。しかしコンボするには辛い距離ですね。ゲージはそば錦にある。きっちりコンボして体力はほぼ5分。立ち回りに戻って、地味にあの強心を強いです。コマ投げ決まってコンボできるか。大事なところ、安定で済ました。そばもやり返して
まだでも殺しきれない。ダブルエリアル、これでコンボ決めてほぼゴムの状況。ヘルザー強気にいって、もう一回もう一回。勝ったのはソマニシキ。いや、あ、続きましてブラックさんとダニコさん。おい、モンハン、モンハン試合や。まあこの9時に文句言われたらあそこにいるやつに文句言ってください。桜庭さん、そろそろスタンバっといてね、試合ですよ。ほんまや、ほんまや。さて、エルメス VS クティーラー、まあ、お互いなんか設置系ですね。ちょ、今の開幕の 2A、 いい加減にしろ。さあ、このシューティングモードではクティーラに向かわる。ゲージもモリモリ溜まる。見てください、もう1本ありますよ、あいつ。あーっと、ミスる。しかしまだ有利なのはブラック。モンハンばっかりやってる割には強い。裏に回られて、攻守逆転。飛びが通る。コンボ見せる。さあ、突進と噛み合ってシューティング。さあ、スタープラチナが身代わりになった。防御ギリ届かない。タクシーもガード間に合って、まだブラックリード。飛び道具の設置試合。さあ、端から端は暗証が届かないんで、まあ、やられ判定が前に出た場合はちょっと分かりませんが、確認決着した。これでリード。ブラック攻めなければいけない状況になった。しかしまだ20秒ある。ゲージ3本。さあ、どうする。あーっと、タクティカルでゲージを割いた。時間がない。金子逃げる。さあ、もう勝負できない。ゲージ後ろ、もうちょい待った方がよかったかもな。しかしエルメスは殺しきれないので、そうですね、暴れるのが正解です。なんでお前俺にドヤ顔した。なんでドヤ顔した。さあ、僕にドヤ顔してきたブラックさんの勝ち。しかしゲージを吐いてしまったんで、ごめん、訂正。ゲージ吐いてもこのキャラ溜まる。皆さんよくあのクティーラのゲージ見てくださいね。もりもり溜まりますから。特に立ち回り時の設置、おかしいぐらい溜まっとる。でね、雷置いてプレッシャーかける。お互いこの距離に戻して立ち回り。しかしこの状況ね、クティーラのゲージがもりもり溜まるんですよね。まあ、しかしエルメスにはレーザーというね、設置を抑止する手段もあるんで、あまり好き勝手はできないです。投げ、ジャンプで回避してる。スタイルグリードはブラック。将来追い返す。あー、これまずいよ。安定で締めて立場に戻す。そしてもうクティーラのゲージがマックス。さあ、ゲージの使いどころが難しい状況。吐くか我慢するか、将来ピオール。なんとかゲージ温存しつつファイナルラウンドへ。さあ、最後ブラックさんはあれか、タクティカルやったのか。さあ、ウニ置いて攻める。そこでエクシードはしない。投げが通ってコンボ、ダブルアップはせず、そのまま運んで約2割。投票、あー、噛み合った噛み合った。
ミスった。もはなし。あ、ここでミスるのがブラックパンです。さあ、倒すコードは結構一人用も重要ですね。まあ僕もさっきコモミスったんで偉そうなこと言えないですけど、出し投げ、スムーズに投げて、さあ谷子が盛り返してきた。前転噛み合って、しかしブラックにはもうゲージがない。投げバックステップ回避、ここでオーバーヒート終わって、あ、終わって、分かんなかった今の俺も。谷子が盛り返してきている。だってこういう立ち回り、まだブラックがリード。こうしてる間にも徐々にクティーナのゲージが溜まるんです。今度は吉井が押してゲージ果たして、そして溜め放題、ラインを上げる、きっちり拾って走った、最後乗った、コタンが当たった。さあ勝ったのはブラックのクティーナ。面白かったこの試合。じゃあモババスさん次試合ですよ。しかもやってんのがショーンってリブロスでショーンとか全く見ないんですけど、結構サーブやってますけどね、みんな9と12はまだ見る、ショーンは全く見ない。あ、まだ先にあのマンジ君とあのモルドフが次です。そうそう、その次。さあ 1P TRF から来ましたカガリ 2P モールドフのベイン、嘘つけ